ございます。本日は時節柄何かとお忙しい中、第2回のテネス懇談会にお集まりくださいまして誠にありがとうございます。また皆様におかれましては除雪だけでなく、行政各班にわたりですね、日頃から、ご理解とご協力いただきまして、改めて御礼を申し上げる次第でございます。今日の懇談会ではですね、第1回目を7月23日に開いておりますけれども、それと合わせましてですね、今年度の除雪施設に関する本市の考え方をお話しさせていただきまして、また皆さんからご意見ご要望を伺いましてですね、そういった第1回のご要望とも合わせまして、今年のですね、冬の除雪に生かしていくということで開催するものでございます。それから新聞各社で作った記事に載っておりますけれども、皆様にもご心配をおかけしておりますけれども、ステーション除雪、総合除雪ですねの中で、今回、第2ステーション、第6ステーションということで、こちらについては先ほど豊田さんご紹介しましたと言われておりますけれども、南西部の方で3ステーションエリアほどまだ決まってないところがございます。で、皆様にも大変ご心配をおかけしているところでございますけれども、改めまして先週も応札業者さんがなかったということでですね、改めましてまた基準を再検討いたしまして、参加していただく業者さんは、JV の要件を緩和ということで、具体的に申し上げまして、今4社ということですけれども、3社ということに、ハードルを下げたというですかね、そういった形で、実施するということにいたしましてですね、できるだけ、早い時期に、除雪の受託業者さんを決めて、市民の皆様の不安を解消したいというふうに考えておりますので、ご理解をいただきたいというふうに考えております。17日から再3両者で再度入札するような、まだ決定でないけどそういうような形なんですけどね、おそらくそのようなちょっとしたもうちょっと具体的な説明を私の方も国内ではないんですけどね、受けて私になんてことは全然除雪の関係は素人なんで言ってないですけども、この懇談会で意見として述べるっていう言ってますんで、できればもうちょっと具体的にご説明するような形を取っていただければなと思っております。以上です。先ほどちょっとお答えしたんですけど、2社から4社無理だったのではないかというご質問があったということでだと思うんですけども、いろいろ議会等でも議論いただいております。市の方の考え方としてはですね、将来的なその除排雪体制を見据えての措置だったわけですけども、結果としてですね、今年4社以上の JV が3地域において構成されなかったということでございますので、この年度については条件を緩和させていただいてですね、3社にさせていただくということで、再度11月の18日ですね、に入札を予定させていただきたいと思ってございます。また業者さん、地域総合除雪の業者さんが決まっていない地域もですね、合わせて、一連でですね、これ説明会をさせていただきますけれども、その点につきましても説明会で出たご意見ご要望についてはですね、これから決まるであろう協力企業体の方にですね、引き継いでですね、除排雪業務っていうのは市の方と、それから地域総合除雪を担っていただいている業者さんと、それから実際に住まれている住民の方、この3社の協力が必要だというふうに思っております。この3社の協力がなければですね、安全で安心なその冬の生活っていうのは支えられないのかなというふうに感じておりますので、その点皆さんもですね、ご理解とご協力をお願いしたいと思います。